그때 그 시간 잡수고 때 그래서 나가 보셨어요. 코스라고 하시잖아요. ごめんなさい。朝から行きます。あ、家族では。
いい笑顔だ。いい笑顔だ。ケイトさん、ドアップ。今ケイトさんの顔しかなかったもん。